それでは素晴らしいお二人のインストラメンタル曲お届けいたします。それでは、また私の曲をねお送りしたいと思うんですが、遠藤君はどんな生活を最近は最近はですね、はい、まあもうね、めっきり夜出かけないので、うん、寝るのが半日ぐらい早くなってる。半日そんな感じです。すっごいです、ね。まあ、朝がめちゃくちゃ早くなっちゃって、うん、何時に起きたりね。それ寝る時間寝る時間寝る時間です。僕も前はそうだったんですけど、うんうん、朝に練習するという、ちょっとこのなんかいいサイクルになれて、いいかないいか悪いかちょっとわからないんですけど、これでライブが始まっても、うん、こんな感じで朝もやれたらいいんじゃないかなと。それだとライブ終わって帰ってそのまま練習してみたい、急になんか飲めない感じになっちゃうんですけど、うん、最近はそんな生活をしてます。里見さんは？私はですね、まあライブがあってもなくても結局飲み始める時間は同じぐらいで家で、はい、家飲みです。もっぱら、はい、家で飲んだり練習したり飲んだりって感じです、はい、朝は遅い感じ？朝午前中はありませんね、私にとっては。はい、相変わらずな感じで。なるほど。朝4時に起きると午前中めっちゃ長いってことだよね。だって12時までが8時間とかあるってことですよね。そうなんです。すごい。今日は眠くならないように。そうですね、終わる頃にはもうね寝てるかもしれませんが、私の眠くなる一曲をじゃあお送りしたいと思います。これも私のオリジナルで、約束というタイトルの曲をお送りしたいと思います。Thank you.
寝そうでした私自分でコメント入れましたが、出演者ですが癒されましたいや本当に気持ちいいですね、生演奏。皆さんどうですか？もうやっぱりいいですよね、これを目の前でまたこうかぶりつきで見たいですよね。本当に早くそんな日が来てほしい。まあ、東京は解除するのがね、もしかしたらまあ本当に月末、まあ、それ以上なんか今後のね感染者の数にもよるとは思うんですけれども、一刻も早く音楽がね最初にこう、まあ、感染のルートになってしまったから、そこから批判もされつつでしたけれども、でも最終的には音楽というのは心を癒す存在だと思ってますのでね、私たち自身もプレイヤーにとってもですね、やっぱり音楽ありきの生活であり人生でありますので、また皆さんと目の前でお会いできる日を楽しみにしておりますが、それでは面白いトーク、そして、ね、素晴らしい演奏も毎曲挟んでいただいたということで、私からはまずはこの曲ですね。これはもう本当に超スタンダードではありますけれども、この曲を好きだから歌ってほしいという、ね、リクエストする方もたくさんいらっしゃるので、お届けしたいと思います。 Fly me to the moon。Let me see where spring is like on Jupiter and moons, and up the words of my hand. In other words, darling, kiss me. I'll be more of a song, but let me sing forever more. You are all over all, worship and adore. Up the words, please be true.その曲、そしてジャズスタンダード、ソウルから日本語の、ね、邦楽までいろいろ歌っておりますので、さまざまなリクエストを寄せていただいていることがありまして、次の曲はね、懐かしい映画の主題歌になっている、My Heart Will Go On というね、タイタニックのテーマを熱唱したいと思います。無感覚の歌を噛まないようにしますよ。そう、あ、そうだ、その前にちょっとお伝えしたいんですけど、今回この Facebook でのライブ配信じゃないですか。
それが Facebook は事情があってできないとか、もしくはガラケーだからとか、なんかいろんな理由でね、 Facebook をすることができないっていう人がいらっしゃって、で私がそうかどうしようと思って、YouTube だったら皆さん見るかなと思ったので、後日 YouTube での、配信もできますかってお願いしたら、大丈夫ですっていうね、返事を先ほどいただきましたので、またこれはね改めて私が Facebook でもコメントというか投稿させていただきたいと思いますが、この今回のライブ配信は1週間かな、1週間残りますので、例えば見逃したっていう人も多分いらっしゃると思うので、そういった方とかもう一回見ていただくこともできますし、 YouTube 経由で PTX ですね、先ほどの投げ銭もですねしていただくこともできますので、ぜひぜひ、また出ますか、もしかして、出るそうですよみんなでここここ嫌だね、そこねということでね、YouTube でもご覧いただけますので、ぜひぜひまたね見たいという方はよろしくお願いします。それではじゃあこの対局をお届けしたいと思います。
さあね、終わりもだんだん近づいてきましたけども、どうですか、今160人ぐらいですね。なんか皆さんのコメントちょっと見ようかな、結構ね聞き込んでくださってて、コメントをねこう意外とそんなにわーってね、拍手パチパチパチっていうのが多いかもしれないですね。さっきね、さとみさんの曲約束を聴きたかったっていう方もいてね、そうめっちゃいいっていうコメントをいただいてますよ。私もめっちゃいいと思いました。もう本当に、ね、ワインが進みますね。そう、あのさとみさんはあれなんですよ、ステージ本来バーブラは2階ね、ツリーとかある時、はい、毎回ここなんです。ここがいつもドリンクスタンドになってるんですけど、マイステージドリンク買ってます。私初めてご一緒したときびっくりした、あ、音張ってみたいな。、ね、こだわりがね、お家でも結構飲まれてるんですよね。そうですね、はい、いろんなの変わらないペースで、はい、素晴らしい。私もだいぶ飲むようになりましたが、衣装の色同じって聞いてます。そうなんです、あ、そう、そうなんです。私実はあの聞きしようと思ってて、今日は何色にしますかって思ったんですけど、いやでもそこで衣装の色を縛るの良くないと思って、そしたらすごい、そして遠藤誠二さん持ってるやね、そうある方とご一緒ですよね。今日はね、なんかコンビみたいな感じになってますけれども、今日はなんとですね、ずっとお手伝い、今回のね動画配信をお手伝いしていただき、そして司会者でもある、そしてこのバーブラのオーナーでもあります、あ、早い早い、もう一曲じゃなかった、あ、いや違いますよ、2ですよ、あ、そう、あ、リアルですね、はい、合ってます。素晴らしい方を、ね、この方のやっぱ歌を聴かないとっていう方もいらっしゃると思いますので、ご紹介したいと思います。バーブラのオーナー、浅見和也、今日はね、あのでもあえてあの僕の名前を出ずにね、ゆかちゃんワンマンっていう感じでね、この後も歌った後またゆかちゃんの歌聴きますんで、ゆかちゃんファンはそのままいてくださいね。はい、なんと男が出てきたぞ、もう帰ろうみたいなね、もうちょっと終わっちゃうなと思うんで、なんですけれども、それでは前回あのオンエアした時にリクエストあってちょっと歌えなかった曲があります。いつもあのよくリクエストいただいてるナンバーなんですけれども、好きにならずにはいられないエルヴィス・プレスリーのナンバーからお聴きください。Why stand stay on the fool's rush lean can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling like a river flows surely to the sea, darling, so it goes somewhere I'm meant to be. Take my hands, take my whole life too.
しい誰それじゃあさてラーメンチリ Take my hands Take my whole life tooならずにはいられないというナンバーですね。エルヴィス・プレスリーのナンバー、僕も大好きなナンバーなんですけども、リクエストもよくいただいております。それでは、もう一曲、これはもともとですね、ご存知の方はご存知だと思うんですが、私ソロでデビューしていたのが1980年代なんですけれども、その後ですね、坂本九さんがいたダニーだとパラダイスキングというグループに、所属しまして、10年以上そのバンドで、歌って、全国回ったりとかですね、まあ、ライブハウス、ホテルのディナーショーとかやっていたわけですけれども、こんな時代ですので、みんなでこうちょっと気持ちがね落ち込んだりとか、なんかうちにいることが多いとですね、やっぱりこうなんか気持ちが落ち込んでちょっと鬱っぽくなったりとかね、そういうことになったりする方もいらっしゃるそうですね。まあ、ご家族で住まわれている方はまだ違った環境かもしれませんが、お一人でね、いらっしゃる方もいらっしゃると思います。ですけれども、こうね、まもなく多分この新コロナウイルスのね、感染というのも収まってくるんじゃないかと思います。ぜひ皆さんでこうQさんが歌ったこの歌、お聴きいただけたと思います。上を向いて歩こう。星の
り悲しみは月の影に上を向いて歩こう涙がこぼれないように泣きながら歩く一人ぽっちの夜一人ぽっちの夜一人ぽっちの夜どうもありがとうございました、坂本九さん、ね、歌いました先輩の九さん歌いましたナンバーから上を向いて歩こうお聴きいただきました、ちなみに私が歌ってる間、カメラが固定だったのは私がカメラを操作しているからですね、ちょっとそれではですね、この後また引き続きまして遠藤ゆかちゃんの歌声でお楽しみください。どうぞ。